こんにちは、柴田です。今回はこちら BOSS EV80 のレビューになります。今回も千葉県船橋市にある千葉管楽器さんにこちらお借りいたしました。ありがとうございます。私シーバードはですね、この ME シリーズに非常に愛着があって、もう25年ぐらい前の ME6 メロクと呼ばれてた機種ですね、その時から使い始めて ME30、ME50、ME70 と使ってまいりました。 ME50 と ME70 のレビュー動画アップしているので、ぜひそちらもご覧いただきたいんですけれども、この ME80 ですね、多分 ME シリーズの最終形態になるんじゃないかなと思っております。 ME70 からどこが変わったかというと、大きくは2つございまして、1つはFX2 のカテゴリーができたということですね。で、そしてもう一つはペダルが4つから8つ倍になっているというところです。この FX2 が増えたことによって何ができるようになったかというと、ここの基本的なエフェクトプラスフェイザーやトレモロ、あとブースト、ディレイ、そして EQ といったものがこれとは別軸でかけれるというところですね。そしてペダルが8つになったことで、ライブでも十分にパフォーマンスを発揮できるようになっております。今回はですね、 LINE 録音で皆さんに音をお聞きしていただきたいんですけれども、 LINE 録音する際の注意点がございまして、レックアウトがあるんですが、フォーンジャックなんですね。このミニプラグになってるんですけれども、通常のこちらのアウトからインターフェースにそのままつなげると、この内部に入っているアンプのシミュレーター、 LINE 録音用のアンプのシミュレーターが稼働しないです。なので、このアウト、通常のアウトからオーディオインターフェースに挿す場合は、ダミーでレックアウトのところにホーンを挿す必要があります。こういう感じですね。そしてここからオーディオインターフェースにつなげると、レックアウトに何かが刺さっていないと中のライン録音用のモデリングが稼働しないので、ここ要注意です。ではでは、今回はですね、ベーシックな設定でいろんなエフェクトの音を聞いていただきたいと思います。
Yo, yeah.
おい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 。